さあ続きましてこの選手です。ゴールを決め勝利を収めました佐藤久人選手です。自らのゴールもありました。勝利を収めた今の気持ち聞かせてください。やりました、はい、決して簡単なゴールではなかったというふうに思うんですが、あのゴールのイメージ聞かせてください。あの塩とあのいいイメージの共有ができたんで、あのいいアシストしてくれた塩に感謝したいです。そして今年は全てのタイトルを取るという一つの大きなチームとしての目標があります。このタイトルを取ることができたという意味合いいかがでしょうか。4度目 の, あのこの富士ゼロックスーパーカップを取って、またすぐ ACL リーグと始まるので、あのいい弾みになるんじゃないかと思います。佐藤久人選手個人としてもいろんな期待のかかる今シーズンかなというふうにも感じるんですが、そのあたりいかがですか。あのフォワードとして、常に得点を奪っていけるように、努力していきたいと思います。今シーズンに向けてまず個人的な目標、ここまでのところであるでしょうか。まあ、2桁ももちろんそうですけど、1点でもゴールを決めて、4つ目の星をつけられるように頑張っていきたいと思います。また去年のシーズンがあったからこそ今年のシーズン、大きな大きな目標があると思うんですが、そのあたりいかがですか。まあ、あのサンフレッチェを愛する全ての人たちと、地元広島の人たちと、タイトルを取るために、全員の力で、戦っていきたいと思います。また応援よろしくお願いします。勝ちましたサンフレッチェ広島、ゴールを決めました佐藤久人選手でした。